どうもこんにちは。いつもガンプラで成し遂げたいオンドレアスです。今回成し遂げていくキットはこちら。マスターブレード100式ライズカイン。はい、今回はこちらのプレミアムバンダイから発送されたばかりの新作ムンムンキット作っていくよ。オープンザ100式ライズカイン。ゴージャス。内容品はこんな感じ。キット数は28とまあまあ。本当にゴールドなゴールドパーツがやはり気になるところ。ゴールドと言いつつカレー色みたいなプラスチックの嘘ゴールドとは大違い。ゴールド以外のパーツもメタリック風になっておりますね。とはいえゴールドの質感には及ばない感じ。出た。これが嘘ゴールド。ボディ全体がこんな感じのキットもありますが、本当のゴールドと並べると雲泥の差ですね。水転写式デカールとシールも付属しており、こちらは説明書なんですが、あれ100式クラッシュ僕が買ったのは100式ライズカイン。説明書間違えてますよ。と言いたいところですが、実は100式ライズカインは100式クラッシュの色違い。同じ構造なので問題ないんですね。さて今回はこのゴールドコーティングを扱っていくので、一生手袋をつけて作成していきたいと思います。指の油で汚さないためですね。あ、ちょっとまずいです。ゴールドがきらめきすぎてめっちゃ反射で映り込みそうです。配信者殺しのキット、100式ライズカイン。クリアや重ね塗りを駆使してもこのゴールド感を出すのは至難の技なんじゃないでしょうか。今回はゲート処理はパチ組の後を行います。ゴールドパーツはアンダーゲートの箇所が多く、ゲート跡が目立ちにくいようになっていますね。ちなみにライズカインのゴールドは、20種類の中からえりすぐられたゴールドの中のゴールドということだそうで、めっちゃ映り込んでました。モザイクかけておりますが決して卑猥な映像ではないので両つべさん怒らないで。この映り込みの激しさ、逆に利用できるのでは。どうですか？顔出し NG 生配信者さんで、映り込んだらいろんな意味で即終了。100式ライズカイン作成配信とかやってたら見てみたくないですか？やっぱり足パーツの量がエグかったですね。脚部だけで約110パーツの構成となっておりました。このゴールドコーティングを活かさない手はないので、ゴールドの成型色を活かして今回は作成していく所存。脚部の可動域はめちゃ良好。こんなにも曲がる。ボディが終わり。さあいよいよ大詰めのバックパック。バインダー部分が折れました。嘘だよなライズカイン。この部分マジで折れやすいので皆さん注意ですぞ。致し方なし、タミヤの白接着剤を使い接合します。しっかりと愛情を込めてくっつけます。組みながら薄々気づいてきたんですが、このキットもしかして、パチ組でもめちゃかっこいいのでは？艶消し、墨入れするだけでかっこいいキットは山ほどありますが、それすらもしなくてもかっこいいキットはかなり珍しいのでは？完成です。マスターブレードということと、手袋をしていたためそこそこ時間はかかりましたが、100式ライズカイン、仮組完成です。いやいやいや、かっこいいなおい、信じられるかい？これただ組んだだけなんだぜ。今までいろんなキット組んできましたが、パチ組でのかっこよさはその中でも一番ではないでしょうか。素手で組んでたら指紋べったりでもう少し汚いかとは思います。この100式腹筋バキバキやな。モビルスーツも細マッチョがモテる時代。ゴールド部分はもうこれ以上のゴールドはないんじゃないかなというぐらいかっこいいですが、やはりそれ以外の部分のカラーが気になりますね。特に一番気になったのがこのライフルのケーブルのカレー色。この機体唯一のカレーパーツ。たった一つ、なぜゴールドにしなかったのか。また、アンダーゲートで目立ちにくく工夫されておりますが、ゲート跡もそれなりにあるので、このゲート跡消していこうと思います。まずは既存モールドを毛書き、墨入れできるようにするよ。メッキがボロボロ剥がれてちょっと不安になってきた。これええんか。ゲート跡をヤスリで処理、ヤスリがけするので洗浄するため、結局素手になりました。バインダー部分に毛書き針、ピンバイス、スピンブレードでメタルパーツ穴を作成。100式ライズカインなんですが非常に余剰パーツが多く、これ全部余剰パーツ。クレイバズーカ丸々1個。クワトロが6人ついてくるお得なキットとなっておりますね。余剰パーツがもったいないのでどこかで使いたい。ライフルの下部に余剰パーツゴールデンセンサーをマウントできるようにしました。余剰パーツノルマクリアです。ライフルの装甲部分のモールドが寂しいので、マスキングテープを貼り、
そのマスキングをスケールでカット。こんな感じ、オーバーランした分は接着剤で埋めれます。そのマスキングテープをプラ板に貼り、なぞるようにカット。マスキングを利用してのトレースですね。これいろんな場面で使えてお便利。白いので浮いてますが、塗装すればいい感じになりそう。ここで一旦洗浄。ゴールドメッキに洗剤使っていいのかは謎。答えは有識者がコメントの中に書いてくれるでしょう。いつもありがとうございます。乾燥しましたのでゲート処理をこちらのゴールドミラーフィニッシュを使ってやっていくよ。ゲート処理部はミラーフィニッシュを貼り付けやすいよう平らにしてます。ミラーフィニッシュは中に1枚だけ入っている感じで、剥がすと貼れる、シールのような感じになっておりますね。いい感じのサイズにカットし、こんな感じで貼り付け、長さ足りんかったわ。貼った後は綿棒でエア抜きをし、はみ出た部分をカット。めちゃ綺麗やん。コツとしてはカット面がやはり少し汚くなるので、綺麗にしたい面に端を沿わせて貼るといいのかなと思いました。このゴールドミラーフィニッシュがいかに優れているかをお見せしましょう。余剰パーツの一部にミラーフィニッシュ。4アーティストマーカーのゴールド。ガンダムマーカーメタリックセットのゴールドで処理。はい、めっちゃわかりやすいんじゃないでしょうか。左上がそのまま、左下がミラーフィニッシュ、右上がガンダムマーカー、右下が4マーカーです。それぞれの良さはあれど、メッキゴールドのゲート処理ならミラーフィニッシュ一択ではないでしょうか。ミラーフィニッシュのもう一つ優れている点として、極薄、かつ伸縮性があるので曲面にも貼りやすく、この動力ケーブルのようなボコボコモールドにも沿わすことができるのだ。わお、ガンプラマジック。ゲート処理だけでなくこのように色々使えそうですね。塗装していきましょう。ガンプラの説明書にはこのようにカラーレシピがあるのですが、下地まで要求してくるカラーレシピは初めて見た気がします。とんでもねえキットだぜ。おおむね先ほどのカラーレシピ通り塗装していきましょう。メタリックレッド部分はシルバー下地からのクリアレッド&クリアオレンジ。メタリックブルー部分はなんか紫になったので、ブルーを足しました。カラーレシピ通りに作っておりますが、ちょっと印象的だったのがフレームカラー。成型色もそうですが、かなりシルバー寄りですね。エナメルブラックで墨入れしていくよ。果たしてゴールドメッキに墨入れはどうなのか。全然いいじゃんキリッと引き締まりますね。墨入れの後のエナメル溶剤での拭き取りがマジ大変でした。少しでも拭き残したり伸ばすとめちゃ跡が残る。スラスター部分は4アーティストマーカーで外側だけ塗装。こんな感じの簡単な構造なら筆使うまでもないですね。付属のデカールを貼っていくよ。水転写式デカールなのでそこまでは浮かないと思いますが、デリケートなゴールドメッキくんが相手なのでどうなるか。マークセッターを貼り付け面に塗布し、100式ライズカインエンブレムをペタリ。やっぱりちょっと浮いてますね。これは緩和するためにコーティングしたいところ。余剰デカールが結構あったので、適当に追加で貼りました。あらかじめ開けておいたメタルパーツ穴にメタルパーツを入れ込み、バインダーのこの部分が寂しく感じたので、マスキングテープを貼り、そのモールドでカット。本日2度目のマスキングトレースでございます。銀ギラ用紙の裏に両面テープを貼り、その上に先ほどのマスキングテープを重ね、マスキングテープ沿いにカット。先ほどのバインダー部に貼り付け、レジン液を表面に塗布。レジン液を塗布することで剥がれなくなること、光沢が出てシール感がなくなることが狙いですね。綿棒で綺麗にし、UV ライトで硬化。これを左右裏表、4箇所に行いました。めっちゃかっこよくないですか。最後はクリアコート。クリアコートはナイチンゲールの時の失敗。しっかり拭かないとただざらつくだけの失敗を生かすよ。はい、クリアはしっかり拭かないとこのようにただざらついた、不透明な仕上がりになるんですね。その経験を生かし今回は表面の層ができるぐらいしっかり拭き、完成です。
成し遂げたぜ。100式ライズカインでした。メインフレームのカラーをそのまま起用したので、劇的に変わったとかではなく今回は細かい感じの作業でしたね。しかしゴールドメッキの扱いが分かったので、フェネクス、ゴールドスモー、暁、00のジム、何でもいける気がします。それでは今回はこの辺で